伊勢参りと雷様、昔がありましたと、村の孫右衛門と吉右衛門と徳右衛門の三人連れで、伊勢参りの相談をしました。三人とも叔父で分家したものばかりで、親家のトトに相談して許しを得ることになりました。親家のトトは喜んで許してくれました。仲のいい三人連れで行くのだすけ、那城も行ってこいや。金がなければ貸してもやる。伊勢参りのしきたりというものがあるすけ、留守の者によう言うて聞かしておけや。お前が旅立った後には、壺床に栗の木を植えるもんだ。お前が帰ってくるまで毎晩、栗の木にお湯をかけて、旅の疲れが治るように祈るもんだ。7日経てば、親家から赤飯を後見舞いとしてお前の家に届けるから、親類衆に少しずつでも配るもんだ。また、かかの家からも後見舞いとして赤飯をもらうはずだすけ、それも親類衆に分けてやれよ。また帰ってくると、五送りの祝いをするもんだすけ、娘っ子に踊りを稽古させておけや。と、親家のととはいろいろ教えてくれました。それから三人で旅立ちました。ところが道中で道を間違えて奥山へ入ってしまいました。そのうちに日も暮れて、だんだん暗くなってしまいました。三人が困っていると、向こうに明かりがピカンピカンと見えましたので、三人は喜んでそこへ行って泊めてもらうよう頼みました。姉さが一人で留守番していました。お前方三人連れで、こげんなどこへ来て、どこへ行くがだ？おらは伊勢参りするがども、道を間違うてしもた。ここは一体どこだ？ここは奥山の天井の雷様の宿だ。そうかい。合議にまた山の天井へ来てしもたな。時に雷様の宝物てや、なんだい？このタンスだ。引き出しが三つある。その引き出しを開けてみせてもらいたい。ほれ、この一番目はチャカチャカして光っているが、これは稲妻だ。二番目は粒の干したようなものが一緒も入っているが、これは子供のへそだ。三番目はへそから下のもんで、これはやたらに人に見せるものではなく、お前たちにも見せられんね。そのうちにゴロゴロと音がして、雷様の親父が帰ってきました。かあかあ、今来たど。大ご苦労。今夜は伊勢参りのお客が泊まられた。どこからだ？千歳の村の衆だと。よく泊まってくれられた。いや、どうもありがとうござんす。雷様の宝物まで見せてもらった。時にお前方、ここで金儲けをしてみる気はないかい？金儲けてやなんだい？今は日照り続きで雨が降らんで、方々の村で困っているが、夕立を降らしてやりたいが、お前方も仲間になれば銭をやるが。そりゃありがたい。何をするがな。一人は太鼓を叩いて、という音を出す。一人は火打ちをしよう。して、ピカチャカの稲妻を出す。一人は手桶の中の水を蚊帳の帆に濡らしてまけば、ザーザーという夕立になる。ほうしたら、下の村の衆は喜ぶど。尊厳のだま、造作もない。そこで三人は役を決めて、夕立を降らせ始めました。三人は夢中になって、日照りの村々に雨を降らしているうちに、雲のないところからつい足を滑らして下へ落ちてしまいました。東首木郡。